おはこんばんにちは。プラントムーンライダーことプラムーンです。トチナポンです。今日は今からメゾンドタカアシアっていうところに誕生日のお祝いも兼ねてランチを食べに行こうと思います。今西宮の方に向かっているところです。そのメゾンドタカアシアっていうのは過去にミシュランのね一つ星を獲得してた店なんで、まあ、私はそういったねミシュランで星を獲得しているようなお店に今まで行ったことがありませんので、ちょっと緊張というか、まあ、敷居がね結構高い感じがしますので、ちょっと今緊張してますけども楽しみですね。まあ、確実に影響的には去年ドラマでやっていたキムタクのグランメゾン東京っていうのはね影響されてちょっと行ってみたくなったんですけども、まあ、そちらのメゾンドタカアシアの方もフレンチの料理になります。今日はコース、今日はコース、うん、コースだね。まあ、大体フレンチの料理って大体コース料理しかないよね。向こう行ってから決めんねんの。そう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 、予約の段階ではまあ10日ぐらい前に予約したんですけども、まあ、コースのメニューはその時に決めなくていいみたいだったんで、まあ、今日現地に直接行ってから決めようかなと思います。うん、まあ、結構やっぱねフレンチのやっぱり星を取った店なんで値段的には結構しそうですけどね。いくらぐらい頼もうか。お誕生日だからね。ねえ、多分安くても多分最低6000円以上から1万いくらかな、多分。すごい。うん、多分未だかつてそんなもん食べたことない。ねえ、ないね。すごいね。行ったことないけどやっぱ憧れはあったよねなんか。まあ一度ぐらいは。うん。ひ。多分そのメゾンドタカアシアは過去に一つ星だったのかな。ほー。うん。楽しみ。そのシェフの名前が多分高山シェフっていう名前だったと思うんだけど、まあ、その人がいろいろなんかコンクールかなんかで優勝とかなんか何位かなんかに入ったってことがあるんですかね。すごいところにいるね。ねえ、そこはダメでしょ。そこは立っちゃダメでしょこの人。わー怖い、危ないよ。ねえ、さすがにダメだわ。平気なんがすごいの、うち怖くて無理だ。ね、あれで引かれてもなんか引いた方も嫌だけどねなんか。でも絶対車の方が悪くなるもんね、あんなとこで行ってたらね。そうやけど、うん、身一つやで、うん、怖い、ね、ちゃんと横断歩道で渡ったしね、こんな4車線もあるような道路ね。もうその去年やっていたキムタクのグランメゾン東京っていうのもね、最終回は視聴率の方が 16.何% かな、結構評判が良かったみたいなんで、私らもね見てたんですけども、まあ、初めの方は見てちょっと途中はねちょっと見れなかったんですけども、最終回の方は見てちょっと泣きましたね。結構感動しました。うん、キムタクなんかいい年の取り方してますよねなんかね。なんか今になってすごくかっこよく思える。うん、なんかねちょっとスマップをねなんか解散みたいな時はちょっとちょっと批判みたいな感じでね、なんか悪者みたいな感じになってましたけど、最近ちょっとかっこよくまた見えますよね。うん、かっこいい年の取り方。うん、なんかね髪型もなんかあのショートカットも結構かっこいいですよね。でもさ、うん、行ったことないようなお店に行く時の服装がすごく困んねんけど。そうだね、服ないもん。一応ねなんか、まあ、サンダルと男性の短パンとかはなんかご遠慮してくださいみたいな感じのお店なんですけども、まあ、冬場なんでねそういった格好で行くことはないんですけども、まあ、一応ちょっと今日はコートを羽織ってみましたね。ちょっとね、うん、ちょっとだけフォーマルに。もう最近コートとかねあんまり面倒くさくてあんま着てなかったんですけども、まあ、一応ちょっと今日はコートにしてみました。うん、やっぱ行ったことないとそういう服装ってなんか分かんないよねあんまりね。困る。まあ、一応調べてはいくんですけども、まあ、あんまりがっつりねなんかスーツっぽい感じでなんか行ってもなんか張り切りすぎかなと思われてもなんかかっこ悪いしね。あとなんか服装に悩みすぎてると食事が楽しめない気がする、うん、そうだね。そうだね、うん、なんかもうなんかすごく全部が堅苦しくなってしまいそう、うん、なんかねそう行ってみたいところやけどちょっと怖い、まあうん、そうやな、うん、行き慣れてる人は全然気ぃつかないんだろうけ ど, けどな、行き慣れてないとなんかそういうお店って疲れそうなんですよね。なあ、うん、誕生日なのに疲れに行く大丈夫そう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 、そんなんで結局なんかねお祝い事ってなるとなんかサンマルクとかに行きがちなんだけど、お互いもういい年なんでね、まあたまにはそういったねミシュランとか獲得した店行ってみてもいいかなと思って今回初めて行こうと思います。人生初
喋れんようになるんで。多分喋ってもなんか気遣いそうだね。ポソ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 、なんか小声で喋ってそうな感じがする。お店出た後の開放感が半端ないかもしれない、ね、結局これやったら焼肉が良かったとかって言うんちゃう。結局ね、なんかそんなのが満足するのかもしれないけどね、うん。まあ、芦屋って言ったらまあ兵庫県にあるんですけども、まあ、全国の方でも芦屋といえばねちょっと聞いたことはあるんじゃないでしょうか。芦屋はね、私兵庫県出身なんですけども、まあ、兵庫県でもやっぱり芦屋っていう地域はねちょっと特別なんですよ。敷居が高いと言いますか、なかなかね同じ兵庫県でもあんまり芦屋の方に向かうことはないですね。イメージが高級住宅街のイメージ。そうだね、芦屋はやっぱり高級だね。なんか、うん、食べ物屋さんとかもなんか値段が高そうなイメージだもんね。そう、実際はもしかしたら違うかもしれんけど、うん、分からへんもんね。あんま行くことないよね。ないね。ケーキ屋さんとか調べても結構値段高いからね、うん、ケーキ一つ600何円とかね。串谷、そう、こちら右手に見えてるのがよくね行く串谷の西宮店になります。まあそういった敷居の高いお店だと思うんで、まあ、撮影の許可が下りるかどうか分かんないですけども、うん、まあ、もし撮影の許可がね下りればちょっと中身のね料理とかも撮りたいなと思います。あ、ここら辺はもう芦屋ですね。あと目的地まで 600m っていうところまで来ました。なんかおしゃれ、うん、なんか松の木がすごいね。なんかすごい ね散歩道が、うん、あんまこっち方面来ないもんね。ないね、うん、まあ、道が混んでるっていうのもあるけどねこっち方面って。うん、すごい。え、ここかっくん、すごいかっくんってなすごい。あ、ここ戻るの？戻るって変やけど、ここ？あれ？これカクンってどうやって行くの？これ？あ、これだ。ここか。これだ。お、これだ。何？すごい、おしゃれだぞ。ここだ、ここだ。キュイーン。なんか知らんけどすごいところに来てしまった。ね、駐車場どれなんだろう。わかんないね。わかんないや。どこに止めるんだこれ。うわ。高級車ばかりじゃねえか。ベンツ、アウディしかねえじゃねえか。どうするよ。ベンツ、アウディしかねえぞ。どうしよう。ボルボ、ベンツ。あ、でも自転車はある。ママカーがあるから、ママのランチ会みたいなもしてるんかな。あ、唯一ホンダが1台だけあった。よかった。どうするよ。カッコ見ないで。今日のランチは無理でございますって言われたら。やっぱり高級車しか止まってねえ。怖い。なんじゃこりゃ。見てよ、なんでか知らんけど外にベンチあんで。ん？ほんとだ。メゾンドタカ。はい、ありがとうございます。はい。いや、すぐ。
スープなんだ。酸素、そうです、合計で3層に分かれてる。すごいいい香り。これがコンソメ、下にはセットだポタージュ、間このコンソメとポタージュをセパレートしてるのはブロッコリーのフラン、洋風の茶蒸しですね。うちにはフグの白子のムニエラとブロッコリーを合わせて、ぜひあの最初は香りを楽しんでいただき、一口目はこのコンソメを、二口目からはそこからスープでご一緒にね召し上がってください。よかったら最後のお口つけていただいても大丈夫です。ただ熱いんで気をつけてください。はい、はい、ありがとうございます。全部フグ三昧だね。全然違う、見たことない料理だ。キャラメル状にしたキノコのキャラメルを味しめます。安納芋のピューレに今日は縮めほうれん草を素揚げしたごぼうや油を一緒に召し上がります。確かに。満足したね。満足。お腹いっぱいになった？お腹いっぱいになった。ちょうど男の人だったら腹8分目9分目ぐらいって感じですかね。もうまだなんか食べようと思ったら食べれるぐらいの量かな。ちなぽんはお腹いっぱい、ちょうど。お腹いっぱい。いいお誕生日になりましたか？ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。結局トータル21,650円ぐらいだったかな。615? うん、なんかそんぐらい。うん、まあ、お値段はね、やっぱり2万円ちょっと超えましたけど、でも満足しました。まあ、めったにないことなんでね、まあ、お祝い時にはいいかなと思います。特別なね。うん。メイン料理はお魚とお肉両方だったんですけども、お肉の方で鹿肉の方を頼んだんですけど、鹿肉美味しかったですね。ほとんど食べたこと多分ないのかもしれないですけど、鹿肉が思ったより美味しかったです。臭みとかも全然なかったね。なかった、初めて食べた、うん、美味しかった。キャラメルなんちゃらとかってなんか ねなんかなってたね。よく鹿肉とかはよくブルナイのゴチとかでね出てきたりとかしますけど、いやちょっと食べてみたかったんですけど、いや食べてみたら美味しかったですね。うん、なんかヘルシーやから女性が好むみたいなこと言ってたね。ああそうやね。うん、あとなんかあのお店の人が丁寧やった。うん、接客が良かったねみんなね。うん、こっちがやっぱりあんまり分かってないことを言ってたらちゃんと、うん、まあ分かってない、まだ分かってないのも悪いんやけど、あのちゃんとこれ食べるやつのなんかスプーンとか添えてくれた。ああそうなんや。うん、ああいうあのなんか心遣いというかがすごいありがたかった。うん、これにはこれでねみたいな感じ置いてくれたから。そうやね。本当はそれを学んでいかなあかんのかもしれんけど、うん、でもよかった。接客が良かったねなんか。うん、あのおしゃれだけど、うん、ちょっとはあの
何やろう、気は少しは張るけど、そこまで格式張ってないからよかった。そうやね、なんか行きやすかったね、なんかまだね、うん、やっぱり初めの方はね緊張してたんですよ、食べる時、うん、まあ、コース料理ってなんか量がわからないんでね、うん、あんまり初めから勢いよく食べ過ぎると最後まで持たないとね、お腹がなってしまうんですけど、そうそう、ちょうど本当に量的には良かったです、うん、また行ってみたい？また行ってみたい。そうだね、なんか珍しくフレンチの料理とかで今まで行った店ってあんまりもう一回行きたいかなっていう店なかったんですけど、今回のメゾンドタカはまた記念事があったら行ってみたいなって思うようなお店でした。結構思ってたらね、ランチだったら値段もそんなに高くなかったですね。一番下のコースで4000円いくらからで、上のコースが8000いくらかだったので、ただそんなにね1万円超えとかじゃないんで、まあ、行きやすいかなと思います。まあ、普通のランチにしたらねやっぱり高いんですけど、まあ、特別な日にはいいのかなと思いました。なんかドラマ気分味わえたね。確かにグランメゾン東京みたいな何が出てくるか書いてるけど想像つかへんから。そうやね、面白かったね、うん、そうそう、なんか繊細というかおしゃれな料理がいっぱい出てきた。そうやな、うん、まあ、2人してちょっとねミシュランみたいな感じで、ちょっとね、ミシュランの調査員みたいな感じのね雰囲気をちょっと出してみたんですけどね出てへん出てへん全然出てなさそうだね。出てない出てどのフォーク使うんですかみたいなこと聞いてたら、ね、無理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 確かにそんなミシュランの探偵いないね。そうそう、調査員そう、外からっていうのは分かってはいるけど、うん、いざなんかあーってなるとちょっと考える。そうやね、最初にお箸使ったりしたからさ、あでお箸持っていかれた時の心細さが半端なかったあそうね、ああ気づいてなかったわ、持っていかれてもだあだそうなんだよ、確かになかったね。そう最初ので緊張で覚えてないわ、なんかだからうわこれ意地でもなんかフォークとナイフで使わなあかんやみたいな、うん、まあでもね基本美味しく食べてなんぼだから、うん、最低限度のマナーとさえ押さえとけよれば。そうやね、そう、あとは楽しく美味しく食べてなんぼだから、うん、室内の温度もちょうどよかった。よかったね、よかった、うん、あんなに人がいるのにちょうどいい温度の調整ってすごいね。そうだね、多分12時半からだったんで、まあ、2部制かなという感じで、まあ、テーブルもね全部いっぱいになってました、お客さんでね。なかなか予約も取れにくいとこみたいなんでね、うん、まあ、何日か前に取らないと取れないみたいなとこです。女性率が高かったね、マダムたちが多かった、うん、ちょうどまあ10日前だったんで余裕持って取れましたけども、予約の方も、うん、あんまり急だったら取れないみたいですね。ああいう感じのお店が一つ星とかミシュランとかでね掲載されるような店なんですね。そう、撮影もね一応確認の方取ったんですけども、まあお客さんが入らなければ、まあ、取ってもいいですよっていう感じだったんで、まあ、よかったですね、うん、まあ、そういった店って硬そうなんで撮影許可とか降りないかなと思ったんですけども、まあ、取れましたね撮影許可。うん、みんな親切で優しかったね、仕草が一つ。そうそう、動画撮るんだったらね今これ撮ったらいいですよみたいなのも言ってくれたもんね。そうそう、料理の時の、うん、あのコンソメのスープの時とか、ね、ああいうのすごいよね、うん、なんかあと他のテーブルの料理でなんか全員の蓋をこう開ける料理があったので見てたらそれも一斉のでみたいな感じでパッて開けてた、ね、4人のお客さんやったら4人のお客さんが全員が一緒に見れるように、うん、なんかそういう楽しい感じをしてたよ。なんかデザートの前のデザートってあったね。そうそう、あのお口直しね、お口直しのためのデザートっていうのが出てきたね、2つぐらい。あの何やったっけ、シャーベット、うん、バラのシャーベットとイチゴのなんか、あれ美味しかったね。雨がけ、あれなんかお口直しってこういうことかじゃないけど、なんか口の中がすっきりしたよね。あ、すっきりした。ミントも入ってたしね、ミントの葉もね。かといってミントとかああいうのだけでこうすっきりじゃなくて、なんてやろう、季節のフルーツとしてのイチゴの爽やかさとか、うん、あとムース系とかアイスやからさ食感がない分飴細工でさ、うん、パリパリっとした食感も入れてくれててさ、うん、すごい贅沢な口直しやった。そうやね、そう、ちょっとこれだけだったらちょっとデザート物足りないかなとかって思ったけど、それが口直しみたいな感じだったからね。そう、でも口直しだけでも満喫できるっていうか美味しかったし、うん、口
口直しのレベルじゃないよね。なかったね、ちゃんとしてたね。うん、なんかちょっとああいうのが感動やった。うん、そうやね。メゾンドタカアシア本当に美味しかったですし楽しかったです。ですのでなんか記念日とかあるときは、まあ、そちらの方もおすすめできるお店だと思います。それではこの動画が少しでも良かったなとか楽しんでいただけたなら動画を作る励みになりますのでグッドボタンお願いします。またぜひチャンネル登録もして次回もご覧になってください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。カモン。